J2R ビレックス新潟は今日7日のルヴァン杯第1節、ベガルタ仙台と宮城、ユアテックスタジアム仙台で対戦する。6日は仕上げの練習を聖籠町のクラブハウス練習場で行った。今季加入のブラジル人 FW ターレス、22、の J リーグ初スタメンが濃厚だ。来日初得点も狙っている。パワフルなシュートと突破で、ターレスは存在感を示す。この日の7対7の実戦形式とセットプレーの確認では、185センチ、93キロの体格から繰り出すシュートを披露。混戦で押し込むうまさも見せた。毎日の練習で体のキレは良くなった。プレーの質も高くなった。来日時の交渉体重よりも、今は、3キロほど少ない、という。リーグ戦開幕のさぬき戦、2月25日、は後半途中出場。中盤でボールを奪って、ゴール前に走る突破力を見せた。鈴木正和監督、63、は、スタートで考えている、と仙台戦のスタメン起用を示唆した。ターレスも、もちろん得点を決めたい。スタメンならチャンスも増える。来日当初は寒さに悩まされ、自宅の室温を30度に設定していた。今はだいぶ環境にも慣れてきた。プレーも生活もフィットした。あとは結果でアピールする。斉藤慎一郎。